こんにちは、きのっこです。今回の動画は3COINS の購入品をご紹介したいと思います。暮らしに役立つシンプルで便利な10商品をご紹介していきます。それでは早速スタート。まずはこちらのトートバッグを購入しました。横トートバッグ片側ポケット付きという商品です。素材はポリエステル、コットンでできていて、縦28センチ、横26センチ、マチ15センチの大きさ、重さ5キロまで荷物を入れることができます。いろいろなバッグが新商品として発売されていたのですが、色がモノトーンで可愛いし、サイズと大きさが一番使いやすそうと思って購入しました。横マチが広めで、片側には黒いラインでパイピングされたポケット付き、スマホや小さめ水筒、ハンドタオルやアルコール消毒ボトルなど、カバンの中だと迷子になりがちなアイテムをしまうことができて便利です。反対側はポケットなし、両側ともポケットがあったらよかったのになぁと思いました。底マチはたっぷり15センチもあり、バッグの中の空間はかなり広め。外側の布は厚めのコットンで、中の布は撥水加工ではありませんが、つるっとした布でちょっとした汚れは拭くだけで綺麗になりそうです。見た目よりかなり大容量のバッグなので、コンビニや雑貨屋さん、100均、無印、カルディなどでお買い物するときにエコバッグとして役に立つこと間違いなし。モノトーンなのでどんなお洋服にも馴染んでおしゃれです。モノトーン好きさんやナチュラル系雑貨が好きな方におすすめです。店員さんが商品をエコバッグに入れてくれる親切なお店で、エコバッグが小さすぎて購入品が入りきらないという迷惑もかけなくて済みそうです。次はこちら。汚れ防止まな板シートを購入しました。約20センチ ×29 センチの大きさで50枚入り、シリコン樹脂でできていて、耐熱温度50度までとなっています。3COINS でお買い物をする機会があったら、まな板シートだけは絶対買いたいと思っていて、今回念願かなってついに購入することができました。開封するとくるんと丸まってしまいますが、一枚一枚は薄めではあるものの、表面はつるっとしていて、手の力では絶対に破れない感じのしっかりしたシートです。毎日のまな板作業で気楽に使えそう。人参やナスなどまな板に色移りしやすいお野菜を切るときや、お肉やお魚などの生もの、油っぽいものなどをまな板に乗せるときに、まな板を汚れから守ってくれる主婦にありがたいキッチンアイテムです。そして次もキッチンのお役立ちアイテム。キッチンやダイニングのお掃除に役立ってくれる抗菌防臭ダスターを購入しました。約34センチ ×44 センチの大判サイズのダスターで20枚入り。素材はポリエステル04となっています。今まで吸水力や耐久性などあまり満足できるダスターと出会ったことがなく、300円の商品ならきっと使い勝手がいいはずと期待を込めて購入してみました。20枚入りでこの厚み。ボタニカルな落ち着いたデザインプリントが大人可愛いです。あまりに分厚くてどこまでが1枚なのと最初戸惑いましたが、どうやらこれで1枚のようです。広げてみるとかなり大きいダスターでした。大きさ的にティッシュペーパー4枚分ぐらい。表面はエンボス加工で触り心地はふわふわでも、強い力を加えても伸びたり破れたりはしません。今までコストコのキッチンペーパーをダスター代わりにすることが多かったのですが、厚みは同じぐらいですが、やはり紙とポリエステルでは耐久性がかなり違います。抗菌防臭なので洗って繰り返し使え、朝の台拭きから1日の終わりのキッチンリセットまでガンガン使えて、キッチンの清潔を保てそうです。次はこちらのティッシュカバー。コットンティッシュケース厚型用を購入しました。高さのある大きいサイズのティッシュがまるっと入る大きさで、コットン素材の布で作られています。ティッシュケースは100均のものが可愛く、それで満足していたのですが、この3COINSのティッシュケース、布の厚みが LL ビーンのトートバッグかってくらいしっかりした厚みで、300円なのにクオリティ高すぎないと感動して購入。ホック2つでケースが開くようになっていて、
両側にもフラップがついていてしっかりとした作りになっています。側面は蛇腹のように折りたたむことができるほど高さがあります。ただ我が家は高さがある厚型のティッシュを使うことがあまりなく、ドラッグストアで安価で売っている普通のティッシュを使っているので、もしかして高さがある厚型のティッシュのみ対応しているケースなのかなと少し不安でしたが、いつものティッシュをセットしてみたところ、コットン素材なので全体がいい感じにたわんでくれて、見栄えが悪くなることもなく、シンプルでおしゃれなティッシュケースとして普通に使えそうで安心しました。紙の箱ではなく、さらにコンパクトなビニールに入ったティッシュもセットしてみましたが、こちらも特に見た目がおかしくなることもなく、ティッシュも普通に引き出すことができました。側面が折れ曲がってしまいますが、これはこれでブカッとした大きめサイズのお洋服を着ているみたいな感じで可愛いかも。コットンの風合いがどんなお部屋にもマッチするのでおすすめです。次はこちら。丸くてトゲトゲ、不思議な形のたわしを購入しました。洗剤なしでも落ちやすいシリコーンたわしという商品です。直径 10.5 センチ2個セットで、耐熱温度230度まで OK。以前100均でハリネズミの形のシリコーンたわしを買って靴を洗うのに使ってみたら結構使いやすかったので、 SNS やブログで評価の高い3COINSのこちらを購入してみました。化学系の匂いが少しあるので、使い始めはしっかり洗って一度乾燥させてから使い始めるのが良さそう。フック穴がちゃんとついている便利設計です。細いシリコンのトゲトゲがたくさんついています。トゲトゲといっても柔らかく、たわし全体はふにふに、プニプニでずっとモニョモニョしていたい気持ちになります。2個入りなので汚れや変色が目立ってきても替えがあるので安心。ちょっと変わったスポンジなので、一つを誰かにお裾分けするのもいいかもしれません。色が白いのでキッチンに生活感が出ないのもポイントが高いです。次はステンレスフックを購入しました。5個セットで重さ 500g まで挟むことができるステンレスフックで、価格は150円でした。フック1個あたり33円のプチプラ価格。ステンレスフックは無印のものを愛用しているのですが、3COINSのこの価格に驚いて、どんな感じなんだろうと好奇心もあり購入してみました。見た目も形も本当に無印のフックそっくりで、さすがにバネは弱いのではと思ったのですが、しっかりした弾力のあるバネで、見た目も機能もほぼ同じな感じです。先ほどのシリコーンたわしもこんな感じで挟むことができて、吊るし収納に大活躍してくれるアイテム。濡れたダスターを干しておくのにも重宝します。そんな便利アイテムが5個150円はやっぱり驚き。無印のフックとの違いを確かめるため並べてみました。無印の方が大きめ、3COINSの方は小さめ。重さは無印の方がどっしりした重さ、3COINSの方は軽めです。バネの弾力や強度はどちらも同じぐらい。フック部分の幅が無印の方が湾曲があり多少広め、3COINSの方がまっすぐで狭め。太めのポールに引っ掛けてみたところ、無印の方はすんなり引っ掛けることができましたが、3COINSの方は少し力を入れないと奥まで引っ掛けることができませんでした。これより太いポールに引っ掛けることはできなさそうですが、一般的な突っ張り棒の太さぐらいなら問題なく使えそうです。次はこちら。マスクをシンプルに収納できるマスクボックスを1個購入しました。高さ7センチ、横幅19センチ、奥行き 12.5 センチの大きさでポリプロピレンでできたマスクボックスです。しっかりしたマスクケースが欲しいなぁとずっと思っていて、3COINSにあったとなり購入。まさか300円で思い描いていた通りのケースに出会うとは思ってもみませんでした。色は白と黒があり、私と夫のとで2個購入しようか迷ったのですが、使い勝手がわからなかったので、とりあえず1個だけ購入してきました。蓋の開け閉めは柔らかく、
力強く閉じても大きな音が出ることはありません。蓋は最大90度まで開きます。蓋を外すとシリコンっぽい固めのパッキンがついていて、細かいホコリなどの侵入を防いでくれそうです。マスク30枚までが入るケースなので、こういった大容量で売っているマスクを一度に全部入れることはできないので注意です。一般的な大人用サイズのマスクだと横幅ぴったり。小さめの女性用マスクだとかなり余裕があります。取り出し口が広めなので、急いでいる時でもさっとマスクが取り出しやすい。あと少し残ったマスクも新しいマスクと合わせてまとめて収納できるので、家の中であちこちにマスクが置いてあるという状況を改善することができます。次に3COINSに行く機会があったら、もう一つ購入してこようかなと思います。次はこちら、クリアボックスバッグ L を購入しました。高さ36センチ、横幅47センチ、奥行き20センチの大きさで、容量は約 30.5 リットル、重さ約10キロまで OK な大きめバッグです。書き込めるタグのおまけ付き。押し入れの中に雑多に押し込んであるクッションや膝掛けなどを収納したくて購入してきました。幅広のグレーの持ち手が可愛いです。ファスナー部分もグレーでおしゃれ。側面の約半分までファスナーを開くことができます。ファスナーを開けるとき、角の部分に少し引っかかりを感じるので、この部分だけ丁寧に開けた方が良さそう。広げるとかなり大きな袋になります。底まちはたっぷり20センチ。半透明なので中に何が入っているのか確認しやすいです。タグを入れる用のポケットもついていて、メモを入れておけば中を開けて確認しなくても何が入っているのか一目瞭然になります。何より横まち、底まちがしっかりしていて自立するのが便利。水を吸収しないポリプロピレンでできているので、コインランドリーへ毛布などの洗い物を持っていき、そのまままた入れて持って帰ってくるのにも便利です。もう少し大きめサイズがいい場合は LL サイズが550円で売っているので、そちらがおすすめです。使わない時はコンパクトに折りたたんでおけるので、収納場所を取らず 2LDK 収納少なめのアパート暮らしには地味にありがたいです。次はシンプルな布団収納バッグを購入しました。重さ 4kg まで OK なポリプロピレン製の布団収納バッグです。こちらも押し入れの中の整理整頓用に購入しました。広げるとかなり大きいバッグになります。厚めのシングルサイズの羽毛布団や薄めのダブルサイズの羽毛布団ぐらいなら余裕で入りそう。ファスナーを全開にするとガバッと開くので、不器用な私でもぎゅうぎゅう布団を詰め込むことができそうです。中央にクリアな窓がついているので、中にどんな布団を入れたのか確認がしやすいです。今まで布団収納袋にこだわったことはありませんでしたが、真っ白で生活感がない布団収納袋で揃えれば、押し入れの整理整頓後も見た目すっきりで雑多な感じがなくなり、シンプルですっきりした理想のお部屋に近づけそうです。そして最後はこちら、トイレマットを購入しました。縦約50センチ、横約45センチの大きさで、ポリエステル 100% のトイレマットです。ネットストアの評価で小さいと書かれていたので、購入しようかかなり迷いましたが、裏面滑り止め付きの仕様を見て購入を決定。表面は本当にサラサラふわふわですっごく気持ちがよく、裏面の滑り止め付きの布地は指で触ってみても、あ、これ滑らないなっていう感じがして安心感があります。布地がふわふわすぎて毛が抜けやすいかなと思って引っ張ってみましたが、
そんなことはありませんでした。ただお洗濯の時はちゃんと洗濯ネットに入れて優しく洗った方がいいかもしれません。こういった落ち着いた色のトイレマットはなかなか売っていないので、300円というプチプラ価格でおしゃれなトイレマットが購入できてすごく満足です。以上、3COINS 購入品でした。たった300円でシンプルでおしゃれで可愛く、しかも300円以上に普段の生活に役立ってくれるクオリティが高い商品が購入できて大満足なお買い物でした。実際にしばらく使ってみてどうだったかはまた別の動画にまとめてアップする予定です。3COINS はネットストアもあるので気になった方はぜひチェックしてみてくださいね。以上、3COINS 購入品紹介でした。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いできると嬉しいです。きのっこでした。